ご覧いただきありがとうございます。この動画では児童養護施設で暮らすってどういうことっていうのをなかなかこう聞きづらいこと、知らないことを体験者の方に、ゲスト出演いただいて話を聞かせていただこうと思っています。で、まあ、少しでも知らない方がちょっと分かったわってなるような動画になればいいなと思って作成しています。はい、では、今日ゲスト出演いただく方のご紹介をさせていただきます。児童養護施設などの施設出身者の方々に袴とか振袖とかを成人式のお祝いで着させていただいているアッチャプロジェクト代表の山本雅子さんです。お願いします。よろしくお願いし はい、まちょっと簡単な自己紹介をお願いしていいですか？す。はい。私自身は東京都の板橋区の、児童養護施設で育ちました。一応生後4ヶ月から2歳まで乳児院で、2歳から18歳まで児童養護施設で、18歳から19歳まで自立援助ホームっていう形で育ちました。はい。そうですね。でも、すごい無条件に、大切な居場所だなっていうのは思うんですけど、ただ施設がっていうよりは、本当に育てていただいた方だったりとか、職員さんとのつながりのある場っていう意味で、はい、もう残念ながら、私が育った頃の職員さんはもう施設に勤めていない方も多いので、そこにはいなかったりもするんですけど、それでもやっぱり、その人たちとの大切な思い出の詰まっている場所なので、すごくこう気持ちが温かくなるような、はい。まあ、基本的には私すごい施設が大好きっ子だったんですけど、やっぱり思春期とか、なんか普通の家庭でも多分あると思うんですけど、なんかちょっとお母さん嫌だとかお父さん嫌だとか、なんかそんな感覚で、ちょっとまあ口、やっぱりその生活をする場なので、職員さんとかが口うるさかったりとか、そういう時に、あ、嫌だな、みたいなのはあったりはしたんですけど、もうすごい大好きでしたね。でもなんか、まあ、結構住んでる時から一番思っていたのは、その私たちは別にそのかわいそうっていう、そういう一括りの枠にはしてほしくないなっていうのがあって、やっぱりその出会ったばっかで結構施設出身って言っただけで、まあ、頑張ってきたねとかかわいそうとかで、まあ、言っていただくことも多くて、まあ、それはある種こう思いやりだったりそういう面もあると思うんですけど、でもやっぱりその施設でもすごく楽しかったりいい面もあったりとか、まあ、様々な感情を抱えながら生活してた中で、まあ、自分の生い立ちとかいろんな状況を知ってる中で、あ、頑張ってきたんだねとか、あ、かわいそうだねって言われるのは、結構、まあ、それでもしっくりくるんですけど、やっぱり何も知らないでいきなりそういうふうには思われたくないし、なんか私からすると本当に施設は、その自分が素敵な大人になるための、その一個の台というか、その大事な期間でもあったので、やっぱりそういうふうに前向きにポジティブに世の中も捉えてくれたらいいなっていうのはすごく思います。はい。はい。